皆さんこんにちは、葛城農場長です。ただいまね、朝の4時になっておりますが、今回はね、電気のFレックスっていうものを地中にと埋めていこうかなと思っております。開拓の際に電気は上を通さずに下を通すっていう話をね、最初にしたかなと思いますが、電線を下に通すためにFレックスというプラスチック素材のねものを地中に埋めていくんですけど、今回はねその地中に埋めていく作業をとりあえず手掘りの方でやっていこうかなと思っております。この地中に埋めていく作業なんですけど、まあいろいろ調べる中で30センチ以上みたいなのがね結構出てくるんですが、今回はねスコップ一掘り分っていうことで統一して埋めていこうかなと思っております。車が通る場所なんかではね、もうちょっと深く埋めないといけないとかね、いろいろ調べるうちにね出てきてはいるんですけど、今のところね特に上にこう乗っかって何かをするっていうことはねあまり想定しておりませんので、とりあえず30センチぐらいを目処にやっていこうかなと思っております。でなんでこんなに朝早くやっているかというとなんですけど、関東の方では7月18日の方で梅雨明けという報告が出ております。で梅雨明けてからどうなるかっていうと、やっぱり皆さんも分かる通り暑くなります。かなり昼間ね36度ぐらい行く今日も予報なので、まあ暑くなりすぎないところでとりあえずやっていこうかなと思いまして、この4時という選択ですね。はい、なんとか2時間3時間ぐらいでは終わりにしていきたいかなと思っております。でいかんせんね手掘りになるのでかなり時間がかかると思います。で今回の動画もねかなり早送りのところ、ほとんどが多分早送りになってしまうんじゃないかなと思います。はい、まあ楽しんでいただける方はねぜひ全部ご覧いただけるとありがたいです。では早速やっていきたいと思います。はい、一旦休憩ということで、はい、だいぶ暑いっすね。日の方がねだいぶ上がってきてだいぶ蒸してますね。力仕事やってるんですげー汗出ますね。皆さんもねやるときはね熱中症に注意してしっかりやってください。はい、ほどほどにね休憩してどんどんやっていきたいと思います。もうわりかし30分ぐらいでねさっきの掘れているんで手早く行くんじゃないかななんては思ってるんですけど、休憩しすぎるとね逆にどんどん時間使っちゃうんでやっていきたいと思います。
はい、完成しました。じゃあちょっと見ていきましょう。このね、電柱スタートでこう繰り返しながらも行きましたね。はい、でリフレックスを今入れました。はい、こんな感じで、じゃあ今度は最後に埋めていきたいと思います。 FLX の方をね、はい、じゃあ端っこからやっていこうかな。
はい、じゃあ完成しました。いやだいぶ時間かかりましたが綺麗に行うことができました。まあ、FLEX なんか使ってね、地中にこう電線を通すっていうことをすると景観なんかがねこう保たれることになりますので、まあ、ぜひね農場なんかでねやろうと思ってる方々はね、ぜひ参考にしてみてはいかがでしょうか。よかったらねチャンネル登録高評価の方よろしくお願いいたします。はい、今日は以上で終わりにしたいと思います。熱中症に注意してこれからも過ごしてください。バイバイ。